例えばこういう世界を思い浮かべてみてください。昼間でも薄暗い、それほどに深い木々に覆われた森にいる自分を、不思議なことに物音一つない、聞こえるのは自分の緊張した荒い息遣いだけ。でもそういう時は誰かにじーっと見られているんです。こちらの様子を伺っている奴らに。もう皆さんお分かりですね。これは富士の樹海のお話です。ではそろそろ参りましょうか。私の体験した不思議なあの世界へ。テレビのクイズ番組でもってですね、富士の樹海へ行ったんですよ。あの女性アナウンサーで連れましてね。でディレクターがですね、稲川さん出ますかね、稲川さん出ますかねって言うんです。ずーっと行ったんですよ。どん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 当てなんかないんですよ。私がいて女性アナウンサー2人で、あとはカメラさん照明さん音声さんディレクターで行ったんですよ、ずーっと。そしたらちょうど木の皮をちょうど向かれた感じで2本木が立ったんですよ。なんかこの門っていうかな、地へ入るその地の入り口とでもいいんでしょうかね、そういう感じなんですよ。あの象の牙みたいにね、2本にょきーっと根っこはあるんですよ。でも木の皮は剥がされてて丸裸の木が2本立ってるんですよ。なんかの目印みたいにね、気持ち悪いなーって。で覗くと歩いていけそうなような状態でもあるんですよ。いくらこれから死のうっていう人間だってね、やぶん中突きって行きましませんからね。うわすげえなーと。リフターが、稲川さん気味悪いですね、気味悪いね。カメラさんもうわすげえ気味悪いなーって言うんですよ。どうですか稲川さん、女性アナウンサーに下で祝いといて50メートルぐらい送りさせませんかって言うんですよ。今気味悪いなって言ったくせいんですよ。それでその女性アナウンサーの胴体に下祝いて50メーターぐらいで、頭にはヘルメットかぶって、あとカンテラつけて、でポラロイドカメラ持たせて一回したんです。大丈夫かって、はい大丈夫です、怖かったら声上げて言ってあげるから、はい大丈夫かって、涙ぐんでるんですよ、ね、これで入っていくんです。ずっとまだ木の葉が生えてませんから、こういう枯れ枝の間もですね、明かりがチラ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 って、ね、だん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 奥に入っていくんですよ。大丈夫かって入っていってんですよ。かわいそうですよね、どんどん入っていくんです。だいぶ行ったら引っ張ってますって言うんですよ。マイクを通した声が聞こえるんですよね。引っ張ってる引っ張ってるところかわしたから、今行ったぞーって。それで私そのロープを持ってだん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 入ってたんです。明かりつけないまま手探りでどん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 行ったんですよね。と木の向こうに明かりが見えるんですよ。もう3メーターぐらいですよね。あの時って怖いもんですね。もしも彼女が指さすんですよね、稲川さんあそこ。大きなもみの木があって、それで葉が落ちてて柔らかそうなんですよ。周りは薄そうたら原生林になるね。またもみの木だなと思ったんですよ。で彼女の縄をほどいてあげて、でいいよ行っていいよって言って、であのカメラ借りてね、ポラで持って一箇所、そしてそのもみの木の下を撮って、また近づいて撮ったんですよ、同じ場所から。でその撮ったフィルム持ってロープ丸めてついてった。彼女は先をどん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 行く、私はとか行ったわけですよ。で見てみたら2回目に撮ったそのもみの木の下の写真、木の下に白いものが横たわってるんですよ。どう見てもこれ白骨体かなんかの口開けてあーって倒れてるように見えるんですよね。これ違うかなと思ったんですよ。で偶然にアップで1枚撮ってますから、そっちを見てみた。そっちにも映ってれば、それが違和感なんかだったらば、これは勘違いってことありますからね。ところがもう1枚の方はアップで映ってるのに何も映ってないんですよ。これやったなと思いましたよね。それでみんながいたんで、おやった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 。ところがみんな私の話聞こうとしてるんですよね。シーッとしてるんですよ。なんだろうと思ったんですね。みんなシーッとしてるんですよ。遠くの方でそうですよね、エンジンの音だったらばうーんと行きますよね、車だったら。それが同じボルトでうーんと、あの音って聞いたんですよ、音声さんが。そのうちにうーっとだんだん近づいてくるんですよ。おいあれエンジンじゃないよねって言ったら、ええお経みたいなんですって言ったら、ええそういう風に聞こえますね、音声さんが言うんですよ。音声さんマイクをそっち向けてるんですよね。でもまだ何キロか向こうって感じなんですよ。シーッとして、それがどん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 近づいてくるんですよ。なばかなことないですよね。あの広い原生林の中で我々だったらほんの点ですよ、ちいちゃったんですよ。そこはですよ、道ないところ、あの遠いところからどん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 こっちへ向かってくれるやつだって人間であるわけない、そんなもの。でも確実にその時私頭に浮かんだんですよ。灰色っぽいような黒っぽいようなその一段がですね、縦にずらーっと並んで、顔はわからないんですが、そうお経を上げながらこっちへ近づいてくる絵が浮かぶんですよ、頭に。そしたらカメラさんが、なんかたくさんの人が並んでこっち来るような気がしませんかって言ったんですよ。
偶然考えたこと思い出したんですよ。浮かんだんですよ、頭に。うわっと思って。そしたらもうそこ来てるんですよ。来てるんですよ。もう200メーターぐらいですよ。どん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 来るんですよ。恐怖走ってましたよ。みんなもうどうしようもない、わからないから、ただ唖然としてますよね。震えてますよ。女の子涙ぐんでるし。怖いんですよ。どんどん来るんですよ。恐怖ってすごいですね。怖くて、だって今ここで逃げたって間に合うわけない。あの原生林なんか何キロとかで一気にここまで来れるやつ、逃げたってすぐ捕まってしまうに決まってますからね。逃げるわけいかない。で、私ポラロイドのカメラ持って怖いから、逆に声のする方に向かって突っ込んでたんですよ。うわーって破る中、うわー、声は出ないんですよ、恐怖で。ただ腹の中で叫んでるんですね。はーって10メーターちょっと前行ったのかな。もうみんな見えないんですよ、原生林の中と。目の前に竹があるんですよ。で、それ以上行けないんですよ。ちょうどあの垣根のようになってますって、それ以上行けなかったんですよ。だから思い切って手伸ばして背伸びして、伸ばした手の上でもってピシャッシャッと切ったと。目の前が真っ白になりました。パーッパーッと瞬間に、私がいる目の前に竹やぶがある。その竹やぶのすぐ向こう側から、おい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 って聞こえたんですよ。うわーと思った。そしてみんなキャーッて染み上げてる声がするんですよね。逃げるな逃げるな、あんなとこ逃げたらどこか分かんない。富士の時間ってのは怖いですからね。一歩間違ったらどこ行っちゃ分かんないですからね。逃げんな言ったらもうダメですよ。女の子が泣いてる、みんな汗ブルブルかいてるし、震え上がってますからね。音声さんが声取りました、声取りました、カメラさん撮れなかった。そしたらまた遠くでもっと声がうよよよよってさ、みんなどうしようって私を見るんですよね。しょうがないからもう一回やるかって意味で私指立ったんですよ、一筋で。そしたらみんながうんって言ったんですよ。とまた声が近づいてくるんですよね。あー、敵は絶対こっちの状況分かってんだと思ったんですよ。もう凄まじい恐怖でしたよね。で、プラウドのカメラ持ってまた作ったんですよ、声の相場を見上げて。腹の中で叫びながらね、あー、それ私だって怖いですよ。うわっ、原生林バリバリ顔で持ってこっち切りながらね、無我もう夢中でしたよね。もうかなり奥行っちゃったんですよ。うわっ、もうこれでいけないと思ったんだから、手バーッと上げて思いっきり背伸びして、パサッ押したんですよ。目の前が真っ白になりました。パーッと、で、白さがプッと消えた。真っ暗闇になったんですよね。私のほんの1メーター半ぐらいのところで突然、おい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 、よかった、腰抜けそうでしたよ。空中で声したんだ。うん、と思ってどっちかですよね。もうみんなパニック状態ですよね。逃げろって言って、しょうがない、ロープを集めながらみんなで道分かんないから先頭になって、あとはみんな固まってるんですよ。で、走ってると横がカタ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 、私のそこで何か動いてるんですよ。その向こうの機能が何か来て、そしてやがてその車が置いたら出たもんですから、ああもう大事だと思った。そうだ、これ持ってちょっと喋んなくちゃいけないなと。さっきは何も喋ってないしと思って、女の子2人アナウンサーを置いて真ん中で私がカメラに向かってマイクを持ったんですよ。そしたら音声さんが顎でなんかこうしゃくって教えるんですよ。なんかなんか、うん、みんなはそっち見たんですよ。私の背後の方からどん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 よよよよよよよ声が伝わってくるんですよ。もう無我夢中ですよ。札ばらまくは塩ばらまくはうわーって見て、ロカラス乗っちゃった。乗ってちょっと撮り直しようと。で、カメラの意識は決めて、それでさっき撮ったポラロイドを見たんですよ。あの木の下の写真、人間になってましたよ、白骨さですよ。うわーっと、ディレクター皆さんこれ無理ですよね、これ見たの。さっき私が滑った瞬間シャッター押したやつ、それは髪の毛振り乱した若い女の人が倒れてて、手で持って苦しそうに地面を引っかいてるんですよ。それでその女の人の腰のあたりに赤ちゃんのちっちゃい手があって、顔があるんですかって抱きついてる。で、その女性の足元あたりにはっていうと、顔の上半分だけこう上見て覗いてる男の子があって、手を空中へ出してもがいてるんですよ。で、女性の上に2つ顎のない顔がポンポンと転がってるんですよ。これ稲川さん、下手にやったらやらせかなんかって言われちゃいますよね、できませんよねって言うんですよ。そうだな、言えないな、やめとこうかと。それでこの写真また見たんですよ、並べて。誰撮ったのこの写真と言いました。っていうのは、最後の写真がですね、ヘルメットをかぶってるその女性アナウンサーのヘルメットを私がどかしてあげてるところですよ。ちょうど藪から出た後ですよね、その写真なんですよ。そしたらもう一人の女性アナウンサーが、私が撮りましたって言うんですよね。ところが私とその彼女が写ってる斜め上に、なんかこの原骨のようなもの写ってる、じゃんけんぽんのグーみたいなものが。なんだこれと思ったんですよ。はっきりしてきましたよ。それでね、地上から3メーターぐらいの位置から下を覗いてる男の顔半分なんですよ。いやー、これやめようやとなって、ディレクターが、帰りましょうね、帰りましょう、運転させません、帰りますから、はい、ブーン、エンジンかけた、ブーン、ブーン、エンジンかけた。その時カメラさんが、あれエンジンかけてなかったって言ったら、いや、カメラ回ってるからエンジンかけてませんよ。え、車がブーン、ブーン、ブーン言ってる。みんな後ろ向いた。そのエンジン音に混じってすぐ人が乗って、すごい勢いで帰りましたよ。結果的にはクイズ番組にはならなかったけれども、これは放映されました。そしてまた別番組で放映されましたよね。いや、不思議な体験をしてしまいましたよ。